今口の中からさっき買ってきてくれた唐揚げの匂いした。ごめんキャーって言ってそれ届けちゃったらちょっと心配だった今、ごめんね。キャーキャーくっさー、唐揚げくっさー、衣くっさー、奥歯の隙間に多分衣挟まっててくっさいや怖くない怖くない怖くない。ー。一人で完結し待って待って待って、ワーニングとか言わ、もうワーニングワーニング落ち着いて。オールコンテントインデスゲームインレントラジ落ち着いて。オッケーオッケー。リオナちゃん。キーボールとまだ画面が真っ暗。まだ画面。今ガッて言っただけ。ほら来たよ。配信者なの？リオナ配信者だよ。怖い、無理、本当に無理。どうしよう。ちょっとドア閉めてくるね。部屋のドア閉めただけだから。怖い、これ曲がったら絶対いるよね。いないいてもおばあちゃんだから。本当？昼間からねお化けは自己主張してこないよ。分かった。うん。今日から同居だね。どこで耐えるんだろう。鍵が必要なのかな、もしかして。扉にアタックしてみたら。うん。って言ってるけど。リオナさん開いただけです。怖い。何にも出てないまだ。何にも出てない。確かにちょっと怖いけどね。まだ何も出てない。壁。ただの壁。あじゃないよ。ちょっとごめん。すごい暑くて。なんか急に反乱になった。暑いからさ。ねえほら多少怖くなくなったでしょ。大丈夫だ。体入りすぎ。着ろよ。半袖あげるから。ねえ全部脱ぎ出した。やだ。体張らないで。ニコタの方が怖いって。そうだよ、隣にいる方が怖いでしょ。配信中にいきなり上半身脱ぎ始める方が怖いでしょ。急におっぱい丸出しにするやつ。怖いでしょ。そうだよ。もうちょっと進まないとダメみたい。開くよ。開いた？まだ多分開きながら進まない。大丈夫大丈夫。ドアが発狂してるのか怖がってるのかどっち。そうさ、シフトで走れる。イングリッシュになってる。ライト、you this yeah Japanese。日本語。日本語。イントラクト、クワイト、ライトアップ、ライトダウン。読み上げなくて OK。ガチャガチャすんのかな。いくよ。開いただけだ。まだリオナ今びっくりするかもしれないけどちょっと言うね。まだ一回も何も出てきてない。まだ一回も何も出てきてない。おほらお茶室やお茶室。リビングに行きました。リオナ戻っておいで。警備室に行くんだっけ。鍵取ったよ。鍵がすごいちゃんと覚えてるやん。鍵取った。リビングに行きました。戻ってきました。お前は。行くよ。おう。行くよ。行くよ。開けるよ。開けるよ。ありがとう。3回目。よし。よし。行くよ。あ、いいよ。4回目。開けるよ。分かったから。はい。あ、おしゃれ。お部屋っぽい。せっかく来たんだから2人で。ついただけですビデオが。絶対映るやん。来たー。来たー。もう行くしかない。すごい撮影してる秒数もちゃんと出てる。バウンディングしたんだけど。こっちみんな。なんかさっきより暗く見えるね。いや、懐中電灯持ってる？こっちみんな。おトイレ。おトイレ開いてる。くっさそれずっと言ってて。ー。くっさー。男トイレ。くっさー。汚くさー。くっさー。ウスパーくっさー。ドポメなくさー。ドボンくっさー。ドア越しにもくっさー。ドア越しでもくっさー。ありがとう。行くよ。気合い入れてくよ。よし。気合い入れてくよ。行きます。リオナ行きます。リオナ行けー。
がやんだ。声出してこう。声出してこ声出してこう。怖くないよ。怖くないよ。怖くないよ。ここ映した映した。てか普通に暗いのでも十分怖いからね。怖いの当然よ。怖いよ。いけるよ。怖いよ。開けれないよ。己を恐れていこう。怖いよ。怖いよ。大丈夫だよ。大丈夫だよ。進んでいくよ。開けるよ。開けてよ。入るよ。入ってよ。ここ開けれなくなってるよ。本当だよ。この後数秒後にドアがカチャって閉まります。はい。音気をつけて。これあ、南京錠がある。ナイスー。開けれたよ。開くよ。開いちゃ自動で開くよ。うよ。怖い。リビングに行かれました。あー、怖い。だからリビング行きました。リオナ選手入ります。戻ってきました。リオナ選手入ります。帰ってきました。早いです。笑顔笑顔。幸せ幸せ。メイカスマイル、メイカスマイル。メイカスマイル。何これ。お、鍵。見て。大丈夫？大丈大きい声出さなく夫。あ、ていい。読めるようになってる。大丈夫？ちょっと待ってよ。ここで待ってる。進める。分かった。ニコがいなくてもニコがゆっくり休ませるんだ。ねえもうさ30秒。30秒。パジャマのままチョイスするモーニングメディン。頭からポになるマイルーティン。始まりから終わりまでミュースクリーンスクリーンスクリーン。よし。あこれさ、リオナさんこれおーすごい。いやーリオナおいでほらおいで。はい、戻ってきました。頑張ろう。ごめんね。ちゃんと見たよ。見たね。うん。お、やっぱおじいちゃんじゃなくておばあちゃん。お願いしますって言ってリビングに行きました。ここまで白真のお願いします。サマーウォーズ以外であんま聞いたことない。サマーウォーズすごいかっこいいシーンのお願いしますだけどすごいダサい。サマーウォーズと正反対のお願いします。でもインパクトは同じぐらい。行くよ。開けるよ。いいよ。誰に引っかかってんの。確かに。何に引っかかってるんだ。何に引っかかってんの。何に引っかかってるんだ。いいね、ビート刻んでるじゃん。いやいや怖すぎる。これはもう怖すぎる。悪いことしないから悪いことしないから出てくんな。出てくんな。なんかすごいリボンとかつけてラップのスキル下がった。ビビが言ってたやつね。なんかラップのスキル下がった。開いたうん、開いた。おごめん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 。明るくした方がいいかな。ありがとう。そうだよね。めっちゃ怖がってて草。またあの男だって言ってない？またあの音だ。音だ。ビー玉の音やね。これは一体どこや？音近くない？うん、近音近すぎん？近うん。ビー玉かな？そうだ。キラキラしてる。止まった。待ってリオナ見て。階段ある？これ奥じゃないの？ないわ。3階行く場所がなくなってる。なってるわ。行くよ。いいよ。ビー玉か？それだけかよ。以上です。だってさ、2階じゃんね、リオナの部屋。うん。で、視界曇ってたのは夢だからか？そうかも。夢ってことじゃない？夢だったら一番怖くない？うん、確かに何が起こってもいいからね。うんドアちょっと開いてる。どこの？どっち？左？これ開いてない？ほら。開いてるこれ。開いてないのかな？開いてるように見えるだけか。開いてるように見えるだけだ。よかったよかった。
そうだ、それでも進むんや。俺らのリオナはそれでも進むんや。進め。進め見てリオナ。無理そうです。リビングに行きました。赤い。ニコタ赤いライト苦手。わかるね。文字がはっきり見えない。だけしかしそれはえ逃げろ。ちょっと待って、はい、わかりました。あなたが逃げろ。これ追いかけられるんじゃない？うわー、チェイスが来るのか。チェイスだよねこれ多分。ガチ。リビングに行きました。音が鳴った時さ、リオナがこう立つんですよ、椅子から。でニコもちょっとマイクにこう音乗せようとしてから近くにいて、ちょうどこう前にこうやるとね、ちょうど多分そのまま来たらキスするんですよね。顔の位置的に。2人の今の配置的にね。危ないからね、リオナね。ごめんね。もうこれだけ？うもう寝る？うーわ。ん。うわ。終わってる。終わってる。赤いライトだ。終わってるわ。ゆっくりとリビングに向かっていく。あ、椅子につきアました。ダルトなビデオかこれ。ピンクだし。エッチエッチのビデオ。わーお。わお、ファンタスティッいくよ。ク。見ちゃおうか。いくよ。見るの見るの。素人見ちゃった。素人で何を言ったのよお前。で。した。ブレーカーが落ちたのか。警備室に行ってみよう。なんでやねん。迫真のなんでやねん。ビビもびっくりな関西弁。開かないから。こっちによここれ戻ればいいんかな。せやね。よし。大丈夫か。大丈夫か。どこで見つけたの。ドアの下に走る。危ないよトイすごいな。ここで。いやほんとキッチンでしろ。キッチンでねえ。なあ、外行くぐらいだったらキッチンでするよな。ねえ。なんで寝ないのこの人。そこに長靴にでも入れればいいやん。ねなあ。え。いくよ。くっさやだリオナちょっと。やだなんか音するんだけど。前に何かがあるようだ。前に何かがあるようだ。あ、何？ビー玉の音が止まりました。なんで？なんで？来ます。助かる。浴びた。多分リアル知ってる。これがリアル浴びたです。知ってる。何すればいいの？戻ればいいの？うん、確かに。ごめんなさい。悪いことしてないよ別に。そうだよね。なんも大丈夫。お水飲むね一回。その音怖い。そうだね、ごめんね。せっかく買ってきてくれたのに。リオナちゃんごめん、怖かったね。4階行くよ。いいよ。進むよ。いいよ。あ、部屋が入れる。入れる。ここに入るね。おいよ。入るよ。はいよ。行くよ。いいよ。これおばあちゃんがビー玉遊びしてるってこと？おばあちゃんがビー玉遊びしてるのかもしれない。ドアがだって開けてないじゃんさっき。本当だ。確かにすごい食い気味の。だってドア開けてないじゃん。しっかり頭はキレキレですこの子。ねえリオナ開いちゃってどうする？行くしかねえよな。なあ行くしかねえよな。行くしかねえよな一丁行ったりますか？うん。一丁行ったりますか？うわ開いてるわ。おいばっかり開いてる。うわわーわー Wow! This is Japanese closet?
Oh yes! No. And rope! ロー Oh! わあ、このロープ、いい右2本のロープと左2本のロープ掴んで、ボーンボーン！うわいいから開けるんだよ。いいから開けろ。誰だよこんなプレイしてんの。プレイっつうな。プレイおばあちゃでもん好きな電気だよ。本当だ、電線だ。どうやってコンクリートから通すんだよ。バーン！これ落ち着くんだ。きついっすわ。自分ちょっときついっすわこれ。自分ちょっとこれきついっす。青！わお。ビー玉！ビー玉、yeah, on wow, the no. floor! Wow, yeah. Okay. It's ビー玉? Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Oh, wow. 大丈夫です。まだいます。わお。えらいえらい。義務ガチャガチャえらい。あ、わお、チカチカハウス。 Yes, okay. わお。タン。 Yeah. タン入ってくる？あ、okay. オッケー、オッケー、レッツゴー。 Okay. 私チカチカハウス眺めてるから。いや、no. 進めはしない。今進める無理無理。これ一番怖いところ。ドア閉めるな。 Okay. I'm so sorry. Yeah. ごめん、こちらこそウェルカム、ヨーウェルカム、ソーリー。 5 minutes later. あれもしかして一個も進んでない？気持ちはいつも前進しておる。ー、かっこいい、さすがに。うんパチついてくわ。いくよ。オッケー。ドアと壁の隙間に今挟まってる。あ、なんかこれさ、いえ？さっき、右2本、左2本、バカン。今、右4本。え、それ何これ？最初からあったんか。撮影終える？あー、とりあえず撮ると。今リオナドアと壁の隙間に挟まってる。怖がった時あんな感じでリオナこっちのこと見てる。ニコタのこと見てる。怖いだから、すごく怖い。緑だったもん。リ緑だった。オの緑じゃないわ。確かに。でも大丈夫。でっかー。でっかあらでかびっくり、そんなでっかい。そんなでっかいことある？あら、でっかい。これすごい細い、5円玉ぐらいの大きさかと思ってたよね、うちらね。ー。覗き見かと思った。かと思ったニコタンも。目こうやって近づけるやつかと思った。ねえ、またさっきみたいだね。ねでっかい。リオナちゃん、よかった、ごめん。座りなさい。よかった。はい、上手。なんでちょっと見てほら、ちょっと見てほら。動く？ちょっとだけほら映り込んでるよほら。なんでいなくなんないの？一回見てんのに。しかも瞬きしない、ずっと。なんで一回見てんのにいなくなんないの？ニコタンの後頭部ずっと見てる。なんで？なんで？真ん中に映さないといけない。ニコタンが来ないと何にもできないんだから。オートセーブ？ひょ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 なんちゅう格好で踊ってんだよ。ひょ。いや、ほんとすいません。クリアまで行けなくて。ほんとすいません。急いでさ。次はクリアまでやろう。頑張りたいと思います。頑張りよな。ニコもいっぱいありがとね。何でもしたらただ見てただけで超おもろかったよ。いっぱい助けてくれてね。場を盛り上げてくれてね。やっぱこれニコリオですね。違います。違いニコリオです。ます。リオニコです。はい。はい、ということで、本当にありがとうございました。ありがとう。ありがとう。ニコもありがとうね。うんニコタの皆様ありがとうございました。私がお会いしましょう。ありがとう。ありがとう、ニコ。